どうもこんにちは、荒垣結衣です。さてさて、今度やるよって言ったはいいんだけど、書くよって言ったはいいんだけど、文字で書こうかなと思ってたんだけど、動画に逃げます。さあ今日はね、これについてちょっと話してみようかなと思うんだけど、これは一番の糸と8番の糸をいろんなピッチで縫ってますね。これ糸調子を見るのに縫ったんだけど、まあ糸調子がちゃんと取れてないところがあるんで、っていうかこの厚みでこの番手でこのピッチでっていうと難しいみたいなのがあって、ちょっとねピッチが暴れてるものもあるんだけど、ピッチと糸の太さの関係みたいなものを聞こうと思ったみたいなのをちらっと聞いたんですね。で、これかなり一番上ね、かなり広いピッチですよね。でもこの1番の糸だとまあありかなっていうピッチですよね。これで5ミリピッチぐらいかな。ね、このピッチだと0番で縫いたいところだけど、でこれはねえなって感じがしません？まあねえなって俺が思うだけで、これがかっこいいって思う人も中にいるのかもしれないけどね。でこの一番下のこの細かいピッチで一番、これもねえなって僕は思います。でもこれ同じピッチでこの上8番だとこれありだよね。割となんだろうなこれだと20番とかいう糸でもいけるかもしれないんだけど、まあこれぐらいがありかなと。どっちもありなのはここかな、このピッチかな。でなんて言うんだろうね、これ糸の太さとピッチの関係っていうのはこの感覚ね、もう本当好みによるところが大きいと思うんだよね。これダッサかっこ悪って俺が思うだけで、これ最高じゃんと思う人も中にいるわけで、でこれ迷うっていうのは多分だけど、結構ね自分の手持ちのさ、こういうポイントがあるでしょ、あと糸もあるでしょ、現在お使いになってるやつね、多分いいところ行ってるんですよ。だから迷うんですよね。いいところ、まあその辺だろうっていうところになってるから、多分どっちがいいんだろうと思うんだけど、極端なことをやってみればいいと思うんですよね。例えばこの広いピッチ、これ相当広いですよ。あ、ちょうどこのピッチだね、ほら。この、そっからこれかなり広いピッチ。一寸の間に6本っていうピッチでね。さすがにこのピッチだと、もう、太い、ぶっとい糸じゃないと合わない。よね。すごい極端なことをいろいろやってみると、自分の好みっていうのが分かってくるかな。で、こんな風にね、こういうのを作ってみるのを、おすすめします。これはだから、8番と5番、1番、あとは四乳をね、5分の5とか、5分の3とか、5分の2とか、いろんな太さにして、パッと見た目、こんな風になるよっていうのを作って、どうしようかな、このアイテムはどんぐらいのピッチでやろうかなと思った時に、パッと見れば、これでこんぐらいのでいこうかなっていうのが、わかりますからね。じゃあこういうのね、作っとくのをおすすめします。めんどいけどね、作るの。でも1個作っちゃえばね、こうやってテーブルのところにでも置いとけば、いつでも目に入るところに置いとけば、迷うこともないんじゃなかろうかと思います。で、極端に外れてると思っても、そんなもんは、ね、常識なんて人それぞれなんで、変に、こう、人の目を気にすることなく、自分がこれかっこいいとか、
こんぐらいの 上品だよねとかワイルドだよねとかそういうのね、そういう感を信じてやるのがいいんじゃねえかな。あの人がやってるからかっこいいとか、まあ人の真似するのもいいんだけど、真似っていうこともおかしいな、参考にして自分のピッチを決めるのもいいんだけど、あくまで自分の中のね、その判断する基準というか、うん、それに従うのが一番かなって思います。ってな感じの動画でございました。じゃあね。